ムクロームクロームドクロ。よし、次は拙者の番です。本気で行きます。仙人みたいなのが出てくると思ったのに女かよ。助太刀に参りました。黙ってくれるんだ。ありがとう。おいフラン。はーい先輩。幻覚で敵を騙すのはいいが、わざわざ俺たちの死んでるところまで見せる意味があったのか。分かってないなベル先輩。リアリティのためですよ。幻覚っていうのはドッキリみたいなもんですから。あれなるじゃねえよ。